バンドックの、ソロ TP1、ワンポールテントですね。初めて立てます。ワンポールテント自体が初めてだから。よいしょ。上所がここについてますね。あ、しまっとこう。よし。はい、中はこんな風に、ここにも蚊帳がねセットされてますね。こんな感じですね。上に穴を開けた蓋をして、
した精神的に復活した。こっちから回ってあ、椅子がない。こう座ればいい。ハロー。いやいや、いいから何回言うんだよ。返してくんないから。いや、返さないってことはさ、都合が悪いってことよ。お箸がない。あ、箸そこ持ってきて。日が伸びたね。もう6時半だよ。明るいよね。本当明るい。朝だって5時だったらもう明るいもん。5時明るいよね、普通に。明るい、普通だもん。びっくりするよ。だからあんまりずっとお箸くださいね。ここにある。何なんだよ。いや、どんだけ過保護なんだよ。あ、紅生姜はないよ。ないの？置いてきた。いただきます。うまっ。無線かい。うわー。当たり前じゃん。びっくりだー。いや、当たり前じゃん。何言ってんの。あー、びっくりした。